4年差。脱出経路を探すわ。怪我人の応急手当をお願い。了解。私に任せろ。コレット、早くこっち手伝ってよ。なんだよこれ。工場ですよ。エクスフィアを作るための培養場です。培養って。まさか。なんてひどいことを。ひどいのは君だ。私が大切に育て上げた完璧なエクスフィアを盗み使っている君こそ罰せられるべきでしょう。何のことだ。そのエクスフィアは培養体 A012、 人間名アンナが持ち出したもの。つまりあなたの母親が私から盗んだのですよ。培養体 A012 はそれを体の中に秘めたまま脱走した。もっともその罪は死で贖いましたが。お前が母さんを殺したのか。勘違いをしてもらっては困りますね。アンナを殺したのは私ではない。君の父親が殺したんですよ。一度肉体に埋め込まれたエクスフィアは外すことができない。そして徐々に持ち主を蝕むのですよ。化け物に変わり果て正気を失った培養体 A012 を君の父親が。嘘だ。嘘だ。安心なさい。完成したエクスフィアに害はない。だからさあ遠慮する必要はないんですよ。もっとエクスフィアの力を見せてください。人間の命を糧に作られた石と知って気持ちが萎えましたか。劣悪種。ウジ虫とウジ虫の間に生まれた子供はやはりウジ虫か。こんなゴミのせいでエンジェルス計画に遅れが出るとは。父さんと母さんをバカにするな。死になさい劣悪種のウジ虫よ。貴様。その劣悪種の痛みを味わうがいい。
地獄の豪華でな。フォシテスにマグニスに配る。ご聖人ともあろうものが。ふん。不甲斐ないことよ。行っちゃうの？あ。離れた方がいいよ。お姉ちゃんは悪い人だからさ。もう分かった。分かってるってば。いいえ、分かっていない。魔術の習得に必要なのは基本をしっかりと。分かったよ。でもロイドだって僕の魔術褒めてくれてるんだよ。口答えしない。エクスフィアを捨てて、この旅を無事に終わらせることができると思っているのか。巫女を守るために強くなると言ったのは嘘か。それがあるからこそ、お前は戦えているのだぞ。そうだよ。こいつがなければ俺はただのガキだ。そんなことは分かってる。でも、ディザイアンが人の命で作った石なんて使えるかよ。母さんはこいつのせいで。化け物に変わり果て正気を失った培養体 A012 を君の父親が。母さん。父さん。